柴原さんって本当に熱心に丁寧に掃除するわよね。後ろから声をかけられて私は振り向いた。そこにニコニコしながら立っていたのは清掃部主任の岸辺ゆかりさん。50代のキビキビした働き盛り。気さくで人がよく、患者さんにもスタッフにも評判のいい人だ。その人に褒められてちょっと顔を赤くした私の名前は柴原かの子。現在34歳の病院スタッフ。もっと詳しく言えば彼女の部下、清掃担当のスタッフの一人だ。そう言ってもらえるの嬉しいです。綺麗にするの好きですし、何よりここ病院だから。私も笑顔で答える。すると岸辺さんは大きくうなずいた。そうなの。何より清潔さが第一の場所。もちろん清掃部スタッフみんな丁寧に掃除してるけど、柴原さんって本当に一生懸命仕事しているんだもの。だから見ていて楽しいと彼女は笑う。笑顔の綺麗な人だなぁと私は心から思った。私がこの病院の清掃スタッフになって実はまだ1ヶ月程度だ。岸辺主任には掃除の基本を一から丁寧に教えてもらった。とっても優しく、そして厳しく教えてもらって本当に感謝。っていうか、褒めてもらって悪い気はしないのが人間だ。私の掃除の手に一層熱がこもったのは言うまでもない。清掃というのは立ちっぱなしの仕事だから就業後、くたくたになってしまうのは当然。とはいえ、私にとってこの程度の立ちっぱなしはそれほど答えない。新人なのにすごい体力だとか、足が強いとか、他の清掃員に言われる。でも、慣れというものなんだよね。もっと長時間の立ちっぱなし仕事、経験しているから。それでも疲れないわけではないので、控室で着替えてからちょっとソファーに座り込んだ。すると、備え付けの電話が鳴った。はい、清掃員控室です。電話に出ると男性の笑い声が聞こえた。清掃員が板についてきたね。私は思わず背筋を正した。和田さんだ。皆さんによくしてもらってますと答えると、和田さんはまた笑った。そして、いい掃除スタッフを得て嬉しいよと言ってくれた。無理やり潜り込んだ私としては、そう言ってもらえると本当にほっとする。この病院はとにかく清潔さにかけては随一と評されている。院内感染の履歴は創立以来ゼロ。だから患者さんたちは安心して来院できるし、入院もできる。もちろんスタッフも安心して働くことができる。手洗いやマスク着用は当たり前。清掃に関しても非常に徹底している。他の病院ならいくら何でもそこまで神経質にならなくてもと言われるほどに隅から隅まで清掃している。加えて換気にも大変に気が配られている。外科病棟に入っても消毒薬の匂いなんて感じられない。本当にすごいと思う。一つにはこの病院が救急を受け付けていないってこと。それも理由だと思うの。岸辺主任が休憩時間中に笑いながら話してくれた。救急を受け付けるには規模が小さいし病床数も少ない。スタッフの数も足りないそうなのよ。だから救急指定病院になっていないのだけど、それがプラスに働いたみたいね。ああ、確かにそれはあるだろう。救急患者というのはこう言ってはなんだが何を運び込んでくるかわからない。それこそ救急なのだから検査と手当てが先になってしまう。患者さんが他の菌を運び込む、もしくはすでに感染しているということもある。危険が大きいのは事実だ。当然ながら救急指定病院の場合、それも見越して消毒殺菌が行われる。それでも受け付けていない病院に比べると危険は大きいと言っていいだろう。病院である以上、感染の危険はいつでもあるけど、
でも少しでも少なくしたいし、少なくする一端を担ってるのが私たちよね。主任が言うのに、清掃スタッフ全員がうなずいた。いいな、この病院。救急指定病院もそうでない病院も、日曜祝日は外来受付は休みだ。それでも病棟には当直の看護師も医師もきちんと待機している。ただ、普通の日と違って人数はいささか少ない。私たち清掃スタッフはというと、清掃回数は普段の日と変わらないし、シフトを組んでいつもと同じ人数が出勤している。その日は3連休の初日だった。私は独り身だし、特に遊びに行く予定もなかったので、連休中の勤務を買って出ていた。岸辺主任も、これが管理職の定め、とか即興で歌いつつ、出勤を決めた。他にも何人かが出勤を申し出たので、人数確保は問題なかったらしい。その午前中、私たちは廊下や病棟の1回目の掃除を片付けた。トイレに洗面所など各所も掃除。加えて、いつもは混み合っている外来受付やロビーの掃除も徹底的にやった。昼休憩の後で私と主任以外のスタッフが担当区域に散っていった後、じゃあ私たちも行きますか、と2人で立ち上がった時だった。朝から少し顔色が良くないように見えた主任がいきなり体を2つ折りにしてその場にうずくまったのだ。慌てて近寄って見てみると、額に油汗が浮かんでいる。意識はあるだろうかと、私は彼女の肩を軽く叩いた。主任、聞こえますか？どうしたんです？どこか痛むんですか？声をかけると、うなり声のような答えが返ってきた。お腹が痛い、と。どうもただの腹痛ではなさそうだ。私は内線で内科のナースと医師を呼んだ。慌ててやってきた彼らは主任を検査室に運び込んだ。そして出た結果は腸閉塞。複雑性腸閉塞だという。腸管がねじれている状態で非常にたちが悪い。腸が縛られたような状態になって内部に消化物が詰まってしまっているのだ。放っておくと腸管が壊死することもある。すぐに手術が必要なのだが、当直医師は青い顔をしている。ああ、彼は内科医だ。私は唇を噛んだ。世話になった岸辺さんの命と私が自分にかけた誓い。重いのはもちろん。病院長に電話して、早く！近くにいたナースが私の剣幕に押されたように手元の固定電話に飛びついた。休日でも常時スタンバイ状態の和田病院長はすぐに応答してくれた。私はナースの手から受話器を奪い取った。清掃主任の岸辺さんが腸閉塞を起こしています。公約性の腸閉塞です。出頭してもよろしいですか？電話の向こうで院長が息を飲み、それから私に頼むと一言言った。受話器をナースに戻してから私は控室に向かった。清掃員として働いて1ヶ月、何がどこにあるのか分かっているのが幸いだった。手早く着替えて ER に戻る。院長から話が通じていたのだろう。オペナースが待機していた。行くわよ。短く言って、私は1ヶ月ぶりの手術室に入った。にしても、君は運が良かったよ、岸辺くん。院長が笑いながら、まだベッドに横になったままの岸辺さんに言う。私はその隣で肩をすくめた。外科手術では100人に1人と言われた逸材が執刀したんだから、もう心配はない。岸辺さんは小さな声で、この人は誰なんですと院長に聞いた。院長は笑いながら、本人から聞きなさいと言って病室を出て行った。まず、お礼を言わなくては。本当にありがとうございました。命拾いしました。
実はこのところお腹の調子が悪くて、でも放置してたんです。眉を下げて情けなさそうに彼女は言った。私は調子が悪い程度では医者にかかろうとはしませんね、と笑った。そして気がつくと岸辺さんがじっと私を見ている。首をかしげると、白衣姿の柴原さんが見慣れなくて、と困ったように言われた。病室で、しかも病人のそばにいるのに、さすがに清掃スタッフの制服ではまずいだろう。なので、白衣を着るしかなかったんだ。ごめんなさい。なんか、みんなを騙してたみたいで。岸辺さんは首を振った。私はもう一回、ごめんと言ってから話を始めた。私は医大在学中から優秀な外科医になるだろうと期待されていた。だから研修後、いくつもの病院から引きがあった。私がその中から選んだのは、最も規模が大きく、最新設備の整った病院だった。ここなら思い切り活躍できるだろうと、そう思ったのだ。なんて傲慢な。いくつもの難しい手術をこなし、成功させて、私は得意だった。誰もが私を稀に見る逸材だと言った。そんなつもりはなくても、私はきっとうぬぼれていたのだろう。自分にはできないことはない。そんな気持ちでいたことも事実だった。病院に入職して3年目に大腸に腫瘍ができた高校生が入院してきた。私が執刀して腫瘍はきれいに取り除いた。幸い良性腫瘍だったし、ほどなく退院もできるはずだった。若い彼女は最初は不安で小さくなっていた。でも良性の腫瘍だということで気持ちが軽くなったのだろう。術後2日目あたりにはすっかり元気を取り戻していた。33歳の私は病院内の医師の中では彼女と年齢も近く、しかも主治医ということで話しやすかったこともあるのだろう。彼女はよく自分の夢について話してくれた。英語を勉強して海外でバリバリ仕事をしたい。世界を股にかけて貿易の仕事ができたらどんなに嬉しいだろう。目標は高く持ちたいと目を輝かせて語ってくれた。すごくいい子でね。明るくてはつらつとしていて。でも、やはり病人ではあったのよ。ある日、インフルエンザの患者が数人緊急入院してきた。きちんと隔離していたはずだが、気がついてみたら、院内感染が起こってしまっていた。インフルの予防注射を受けていた患者さんたちは軽症で済んだ。病院内スタッフもなんとか無事だった。しかし、その高校生ともう一人の患者さんが症状がひどく、結果、亡くなってしまったのだ。手術後で免疫力も落ちてた二人、帰らぬ人になった。私は何とかしようと奔走したけど、どうにもならなくて。彼女は最後まで希望を失わなかった。そして、苦しい息の下から言ってくれた。ありがとね、先生。自分の無力さと院内感染を引き起こした油断に私は泣きわめきそうになった。あんな若い子が夢と希望を胸に抱いて未来を夢見ていた子が。彼女のご両親はあなたに罪はないと言ってくれた。病院側も君の責任ではない、そう言った。しかし、私は納得などできなかった。感染を防ぐこと、できなかったはずはない。私にだって何かできることあったはずだ。いや、完全に防ぐこと、これは不可能に近い。でももっと何か予防ができたはず。悔しくて、自分が憎くて、もう医者なんかやってる資格はないと思った。一から病院内の衛生について
考え直さなきゃと思った。そこで思い出したのがこの病院の院長だった。和田院長は私が大学生当時、臨時の講師として講義を数回受け持ってくれたことがあった。病院内の衛生学についての講義だった。結果を目指す学生には正直退屈な授業だった。私もご多分に漏れず、医者の考えることじゃないと思っていた。病院側がやるべきことだと。でもそうではないと、その時の私は思い知った。人任せではいけなかったんだ。後悔先に立たず。だからといって泣き寝入りは嫌だった。で、和田院長にねじ込んで、この病院で衛生について学びたいって頼んだの。岸辺さんは小さく笑った。優秀な外科医からいきなり清掃スタッフ。先生、随分と直情的ですね。私も照れ笑いした。今考えると、本当にあの時は頭に血が上っていたんだろう。後先考えずに大学ですれ違った程度の和田先生にねじ込んだ。思い立ったが何とやらって、私結構直情傾向型で、あの時も突っ走ってしまった。でもここに来てよかった。すごく勉強になったというか、勉強させてもらいました。病院内の清掃の大切さ、思い知れたのは本当にありがたかったです。そう言ってもらえると嬉しい、と岸辺さんはうなずいた。そして、ふと思いついたように、先生、もう医者の資格はないとか言ってらっしゃいましたけど、私は大きくうなずいた。だって、そうでしょう？患者さんの命を救うはずの医師が感染症対策の不備で、その患者さんの命を。自分で自分を許せない。それに、と私は続けた。まだ清掃の極意手にしていないもの、完璧にできるまで医者に戻る資格ないって思う。すると岸辺さんは笑い出した。そんなもの持ってる人いませんよ。そんなものあるなら私が欲しいです。ねえ先生、そこまで完璧でいなくちゃいけないってどうしてなんです？だって、と私は反論した。命預かる医者に戻るには完全に清掃とか院内衛生のことを知っておかなくちゃ。岸辺さんは首を振った。完璧にあれもこれもできる人っているはずないじゃないですか。それを求めるって無謀ですよ。そして笑顔になった。先生は私の命を救うために頑張ってくださった。私はおかげで命を拾いました。だからもう医者に戻ってください。あなたが医者であることで救える命、まだたくさんあるはずです。岸辺さんは真剣な面持ちで私を見る。そう言われても私にも固い決意が、と口をもごもごさせている私。ご自分を責めること、もうやめてください。先生はできるだけのことをした。今もしてくださってる。そんな先生を先生自身が許せなくてどうするんです？でも、と私は反論しようとした。彼女はそれを抑えるように言った。先生たちだって人間ですもの。失敗することはありますよ。全能の神様じゃないんですから。でも、その失敗を踏まえて先に進むこと。それが大事なんじゃないでしょうか。偉そうなことを言ってすみません。と彼女は申し訳なさそうに言った。でもその言葉は私の胸に刺さった。そうか。私は自分を全能だと思っていたのか。失敗も何もない神のような存在だと。何でも完璧にできる、しなければいけない人間だと。なんてこった。この傲慢さ。それが私の最大の罪だったのかもしれない。
岸辺さんと院長の言葉に押されて、私はこの病院に改めて医師として入職した。だが、そこで君、何してるんだね。院長の声がした。私は顔を上げて言った。ねえ、ここの廊下にですね、ちょっとシミがあるのを気がついて。院長が私の腕を取って立ち上がらせた。綺麗好きの医師は大変に素晴らしい存在だが、清掃スタッフの仕事を横取りするんじゃない。ご丁寧に着替えてまでやることか、と院長はため息をついた。私は照れ隠しに笑って、いいじゃないですか、昼休みなんだから、と返す。岸辺さんが私に気がついて、掃除は清掃スタッフに任せてくださいと睨む。いろいろ回り道したけど、私、最高の仕事場を見つけたようだ。でも油断はしちゃいけない。感染経路はいつでもどこでも存在するんだ。私たちを狙っている。手洗い、うがい、マスク着用、加えて熱のある患者さんの隔離。今日も私は元気に叫ぶ。みんなは苦笑しつつもはいはいと答えてくれる。そう。あの高校生のような人をこれ以上出さないために私は声を張り上げる。誰もが安心して利用できるそんな病院を作るために今日も張り切って仕事を始めよう。はーい、そこの清掃と消毒よろしく。って私がやった方が早いか。やっちゃおう。そうしよう。先生、それ私たちの仕事。ああ、もう誰かこの先生を止めて。毎朝のやりとりに誰もが笑顔になる。誰もが安心できる。そんな病院を作るために。